二十歳当たってる二十歳の私が皆さんに渾身のビールを贈ります。まあ、ビールの前にちょっと一曲やっとこうかな。やりますか。
150歳ぐらいまでいけんじゃん。人体実験をくれちゃった。あ、乾杯するの忘れた。ありがとうございます。乾杯。って言われるって素敵ありがとう。あ、後ろに控えてる人、今日はなんか後ろに控えるってやめよ。よしき君が後ろでええやんって言ってた。俺も後ろでやるって。後ろで目立つな。コンポンだってこれ片付けるのめんどくさいじゃん。上でやったらいいじゃないのよ、ドラムの。ドラムを上乗ってシンバルバシバシやってもらったらいいと思う。はい、今日は皆さんお集まりいただいてありがとうございます。いくつになっても近所の公園に野球行くみたいな、野球行く男の子みたいな格好してる変なおばちゃんですけど。いや、今日ヨシキ君とコーデ被ってるんじゃん。これ今日はね、おニュー自分のお誕生日祝いでダイソーで300円で買った。かわいいよね。かわいいよね。強制的。じゃあ、シワさん、そんな暗い曲ばっかりやでみたいなこと言うたはったけど、なことないです。うちも負けど劣らず暗闇です。確かに黒い鳥の歌。
君は南の島に住んでる。
かに酔っ払ってたらいいなって思いながらやってます。もうね、いやアルコール飲んでなくても酔っ払えるから、ね、全然酔っ払ってないです。酔っ払ってる、そう、酔っ払ってる脳みそになってもらって素晴らしいなと思って。本当に今日出ていただいた出演者の人、めっちゃ気がつけばめっちゃ長い付き合いなんですけど、よしき君なんかまだ3歳ぐらいやってる。まだ3歳らしい。こんな大きなってからまだ3歳チンが生えたわ。まだ3歳生えてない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 。そうなんですよ、知らないうちにね、黒色青年シングベイとかは2週間に3回うちの家に遊びに来てます。イエーイ、行ってまーす。シングベイが来るぐらいだったら柴さん来てよって感じですよ。柴さんもぜひ。シングベイいらないよ。柴さんもぜひ。そんな言うなよ。漁師、漁師。Yeah, I'm gonna
ありがとう。追加ブーストかけていくやつではでは大丈夫ですか？大丈夫だよ。何やったっけ？絵描きの歌です。絵描きの歌をやります。
意味わからんし私たちは周囲はしないよ。でも上行ってるから。ありがとうございます。ラストワンちゃんの歌で、ワンちゃんの歌、野良犬ちゃんの歌。Okay.
すみません。景気のいいことがありませんので、1曲目に猫の曲やったんですけど、今年の5月の頭にあの長男猫が橋を渡ってしまいましたが、長男猫が子猫時代に作ったのが1曲目でしたけど、最後もじゃあまだ元気でいる黒猫絡みの歌を。Thank you.
どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。